それではゲストの皆様にご登場いただきました。皆様から向かって左側より株式会社サムシングファン代表取締役籔本直樹様、株式会社ペンシル取締役会長角田義明様、よろしくお願いします。皆様今一度大きな拍手をよろしくお願いいたします。ありがとうございます。さて、それではまずは自己紹介ということで、ここからはモデレーターの籔本様に進行のバトンタッチをさせていただきたいと思います。籔本様、よろしくお願いいたします。はい、ご紹介ありがとうございました。本日このセッションのモデレーターを務めさせていただきますサムシングファンの籔本と申します。よろしくお願いします。パネルディスカッションということでご紹介いただいたんですけども、今日はですね、私本当に経営においてもいろいろなビジョンにおいてもですね、常日頃からご指導いただいているこの本日のゲストペンシルアカデミーの角田さんのお話を中心にお伺いいただしながらですね、そこに対していろいろ僕が質問させてもらったりとか、皆さんからの質問も頂戴して広げていきたいなというふうに思っております。ではもう早速なんですけども、本日はその起業っていうことにもう本当にフォーカスを当てていただいて、数々の成功実績というところを残してこられた角田さんの方からお話をいただきたいと思うんですけど、まずは自己紹介から頂戴できますでしょうか。はい、ペンシルの角田です。よろしくお願いします。23歳でシリコンバレーに行ってですね、で帰ってきて、社長から会社を任せられて、その会社を倒産させてしまうんですね、29歳の時に。で2000万の借金ができて、600円の預金から起業して、6畳一間からスタートして、現在、ペンシルグループ売上30億の150人、っていう会社になりまして、今はその会社を14年間来てくれた37歳の女性に会社を任せて、で私は今ペンシルアカデミーをやっていると。今日の講座は以上これで全部終わりになってるんですけど、ちょっと油断してましたけどもっと起業の、最初から分かりました、成功までお願いします。了解しました。でまず起業は素晴らしいということで、人生が変わって社会が変わって世界を変えることができる。自分のアイデアが商品になって自分で決定して、で誰かの役に立つという、社会を発展させる。で自分の成功を最初は望むんですね。最初はやっぱりお金持ちになりたいだとか、モテるようになりたいとか、認められたいとかあるんですけど、そのうちだんだん自分の成功ではなくて社員の成功、お客さんの成功を目標とするという不思議なステップアップができるのが起業だなと思います。で最終的に起業すると問題発見能力と問題解決能力がどんどんつながっていくんですよね。いろんな株がどんどんやってきますから、そうすると自分も守れるようになるし、家族も守れて、友人も守れて、そばにいる人も守れて、地域も守れて、日本も守れると。そして日本経済が発展できるということで、本当に起業は素晴らしいという話を今日やりたいなと思っております。で起業は今ですね、昔はですね、起業するのに実は資本金1000万が必要とか、いろんな方の紹介がないとダメだとか、もう本当にいろいろ難しかったんですけど、今はもう今すぐできて0円でできて、名刺を作るだけで起業ができてしまうという世の中になりました。じゃあ起業って一体何かなって言ったところ、さっきも起業したいっていう人に会ったんですけど、起業したい時に3つの起業っていうのを私言ってるんですね。マインド起業、そして個人事業主、そして会社設立、この3つはですね、すぐにでもやっていけるし、このステップでやっていってもいいと思います。